君のやつ、余計なものを渡したようだな。俺がこの手を怪我してまで強くしてやったのに、何を迷っている？なんなら歩美も殺してもいいんだぜ。ハニ名人、先ほどから死後が多すぎます。これ以上お話になるのなら、立ち会い人としてこの対局を。やめさせようとでも言うのか？できるのかよ、お前に。何を言ってるんだ、いくら名人でも。安岡さん。素晴らしいよシオン、俺をもっと喜ばせてくれ。さすが名人、こちらの誘いに乗ってこないだったら、これで三六成凶か、それとも五六成凶。引いた。やっぱり名人は違う。引かれてみるといい手だ。ここは攻め続けるしかない。すさまじいまでの集中力、さすがだぜハニー。最高だよシオン。間違いありません。殺人現場の指紋と旅館の駒に付着していた指紋は同一人物です。これでつながった。だが、もしもし。そうか、でどうだった？かけらはやはりマニキュアで、二つとも同じものでした。そうか。マニキュアには指紋が付着していました。その画像を添付ファイルで送りますんで。頼む。やはり同一人物のものに間違いありません。うん、そうだ、俺はこんな将棋を指したかったんだ。もっともっと俺を高みに連れて行ってくれシオン。8三歩から7七歩、7九銀と引いて。うん、大丈夫。ここまで強くなっていたとはな。シオンの強さは相手に合わせられる能力を持っていることか。そうですか、わかりました。では後ほど。はい。残り時間は？ハニ名人1時間20分、安岡女流30分です。シオン、
お前の底力を見せてみろ。名人の次の狙いは七八歩成。同銀、同馬、同金。危険な形だけど、お父さんが言ってた。いいかシオン。敵に踏み込むことを恐れた瞬間、その手は悪手になる。今は戦うしかない。この人は名人でも何でもなくて、私の敵なんだ。でも2八飛が動かないままだ。やはり名人の方がいいのか。最高の棋譜が出来上がろうとしている。だが俺が勝たなければ何の意味もない。どこで間違えた。いや、間違えてはいない。ここを越えた先に最高の棋譜があるはずだ。もっといい手があるはずだ。もっといい手が。安岡女流、持ち時間を使い切りましたので、これより一手60秒でお願いします。もう少しで名人の王を詰ませることができる。うわ、ここまで俺を追い詰めるとはな。見事だよシオン。だから教えてやるよ、なぜこうなったか。全ての始まりは山村がお前のことを俺に教えた時からだ。どうやこの手、とても4歳の女の子がさせる手やない。シオンはひょっとしたら俺やお前を超える騎士になるかもしれんで。あの時は何とも思わなかったが、山村がくたばっちまったのがいけなかった。俺は山村を踏み台にしてもっと高みへ登りたいと思っていたのに。だから俺はお前を選んだ。俺が高みに登るための踏み台としてな。この人は自分のことしか考えない悲しい人なんだ。そうだシオン、そこは同飛の一手だ。だが間違っていた。お前は俺が育て上げた最高傑作だ。違う、私はあなたに育てられたんじゃない。両親を失い、悟を捨てた俺と同じようにお前を孤独にしてやったから、ここまで強くなれたんだ。シオン、素晴らしいよ。ママ、天国から見ていて、この一点を。
出入り口への配備全て終わりました。うん。シオン、お前は俺の最高傑作だよ。ないな。感想戦はなしだ。安岡さん、安岡さん、しっかりしてください。安岡さん、誰か呼んできます。安岡さん、しっかりして。安岡さん、ハニはもう終わりだ。でも、何だってシオンの両親を殺さなきゃいけなかったんです。ハニはお嬢ちゃんの才能を見つけちまったんだよ。自分がより将棋の高みに上るため、お嬢ちゃんを強くしようとした。そのために殺人まで犯してな。そこまでして。兄貴、下に警察が来てるぜ。そうか。和美を殺したのも兄貴なのか。殺そうとは思ったが、勝手にくたばっちまった。あんたはかわいそうなやつだ。時間が止まっていたのは俺だけじゃない。名人を目指した時から兄貴の時間も止まってたんだ。和美を愛せた分、俺は兄貴より幸せだったよ。大丈夫、ちょっと疲れただけさ。な、忘れるな、お前は俺が育てたんだ。やめろ。になったのか。私が強くなれたのはあなたのおかげじゃありません。私が強くなれたのはお父さん、お母さん、久谷さん、沙織さん、あゆみくんたちみんなのおかげです。私はあなたとは違います。あなたよりももっと高みを目指します。違うかどうか、いずれわかるさ。行くぞ。時間になりました。安岡五段の旋盤でお願いします。よろしくお願いします。ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。